かりづらいものがあるので、ここを分かってない占い師はいっぱいいると思います。なるほど。なぜに占ってます。今日28日ですよね。28、あ、そっか、28ね。で、それで、羊9の色があるんですけども、サビアンは切り上げるっていうか、ステップ1足してますが、その時に、その28日、今日のお昼、太陽が何十時に、実際何度になっているのかというと、必ずしも、ぴったりそのお羊座8度でもないわけないってことですね。じゃあお羊座8度に普通来るはずだけど、年とか日によってこう違うってことですね。ずれがあると微妙にずれますね。そのせいが微妙に続きながら、まあ、大体365日で360収まるよねっていうのになってことですね。非常に不思議なことなんですね。だから皆さん講座に来られる前に一度ですね、フリーのソフトで自分の生命学を入れてみて、実際何度だったかお確かめください、それからこちらで調べますので、私のブログでも調べられるようになっております。じゃあそれは後で URL をお聞きします。でちょっと行動のあたりは難しいので、もしご興味がある方がいたら、また別個に講座を設けた方がいいかなぐらいの話だと思うんでこれをちょっとすっ飛ばして次行かせていただくんですけど、でまずサビアンの占星術、さっきいろいろ本とか、見せたんですけど、それ知らない人に向けてちょっとその作られた人たちのことを少し歴史みたいなものがありましたら教えてほしいんですけれども。まずアリス・ウィラーっていうんですか、これはウィラーっていうんですか、フィラーって書かれてるもの多いですよね。社員ですよね。ああ、はいはい、そういう意味なんだ。で、マスク、マスク。なるほど。で、私もこれ歴史もよくわからなかったんで、フランスの方でサビアのサイト作ってる人いますよね。で、そこで歴史めいたもの書かれてたんでちらっと見たんですけど、このエルシーさんって方がいわゆるチャネリングっていうか霊能者の方だったってことですか。1888年から38年までだから、50歳ぐらいでお亡くなりになってるってことですよね。でも霊能書けないんですけど、これでいいのかなってよくわからないんですけど、ね、チャネラーっていうんですかね、どういうの、お仕事にしてたんですよね。そうですね。で車椅子に乗ってたって書いてあったんですけど、体も何か悪いところあったんですか。そしてその下にマーク・エドモンド・ジョーンズって書いてあるんですけど、この方っていうのは何か劇作家とかなんかいろいろ占星術もやってたりとか変わったことやってたって書いてあるんですけど、いろんなことやってるので、結局はなんかまとめて言うと神秘思想家なんですね。そういうこともあるでしょうね。今で言うと誰ですかね。井原さんでもないし、八百屋さんみたいな感じですか。神秘思想家。なぜこの人たちの実験で始まったってことなんですかね。私がなんかサイト見たら、なんだっけ、ロサンゼルスがここら辺にあったとして、その下のあたりのサンディエゴ の公園でなんか霊能実験やったって書いてありましたよね。車にエルシーさんを乗っけて、こうなんか小さい紙をシャッフルしながら、例えばお羊座のマークを書いて、隣に2度とか3度とか数字を振って、でなんかエルシーが鉛筆かなんかでこの余白にイメージをわーっと書いてあったと。でそれをなんかまとめたのがこの方ですか、ディーン・ルディアさんになるんでしょうか。ジョーンズ自身もそれを、実験結果をそれをまとめて、でそれ確かにそれをさらに進化させて、体験化したのがルディアさん。ルディアは私ちょっと思い出が深くてですね、前先生術家の、辞書っていうのを鏡さんが出してて、それを見たらルディアは非常に、晩年というか陰謀な方でですね、なんかずっと書き続けて、なんか書きすぎちゃって家の屋根裏みたいなところで足腰立たなくなるまでやったって書いてあったんですね。だからすごいなんか紳士というか真剣だったんだろうなと思っちゃったんですけど、この方はフランスの方なんですか。でアメリカにいらしたんですか。またジョーンズと知り合ってその結果をまとめたっ
勤めた、この方かなりね、あの古くまでご健在だったらしいですね、1985年だから、90歳で亡くなってて、で日本で直井さんでしたっけ、直井さんって方がルディアに実際会ってるらしいですね、直伝だということで、そうですね、直伝。そして松村さんは直井さんとやってらしたんですかね、研究を交流してって、ね、なるほど。この方たちが日本のいわゆる二大巨頭っていう感じですか、サビアンの。で我々はこの辺りですか。はい。わからないですけど。まあなんかちょっと歴史がいわゆるチャネリングから始まってて、例の実験なんて思う方いるかもしれないんですけれども、霊能みたいな、なんかこう整合性のなさとはちょっと違いますよね、イメージが。あれは何なんでしょうね、このマークさんとかルディアさんが作り変えていったんですかね、LC さんの印象は、彼女の印象を作り変えたというよりも、そのチャネリング、いわゆるチャネリングとして生まれたものなんでしょうけれども、それがじゃあ、その度数固有の意味として、あるってこと、まとめていったっていうわけですから、それが例えばこううまい具合に整理されていったっていうことは、あの彼の功績だと思う。そしてこのサビアシンボルってこれから見ていけばわかると思うんですけれども、やっぱりその1920年代ぐらいに活躍された方なので、イメージがやっぱり古臭くて自分たちには通じないものっていうのがやっぱりあると思うんですけど、これに関してはどういうふうにお考えですか？そこはもう補うしかない、歴史を学ぶとか、想像するとか、書き換えるのはちょっと無謀すぎるって感じですかね。気がしますね。その言葉、何かその固有のものっていうのを思って、しない方がいいかもしれない。ただ私もちょっと思ったんですけど、やっぱりあの文化の癖みたいなものを非常に受けてるなと思いまして、例えばお羊座の位置、これから見ると出るんですけれども、まあ、海から上がった女はざらしが後ろから抱くみたいなイメージあるんですけど、このエルシーさんが生きててわーってこう思春期過ごした頃に、あ、こういうレビューがあったっていう記事をちょっと見たことあるんですね。一番流行ったと、レビューっていう、まあ、舞台であってバレエがちょっと進化したみたいな感じで、アザラシ状の人々がなんかあの転がってるんですって、人間がこう袋みたいなのにかぶって、そして女の人が海から上がるかのようにこうわーって、あの舞台に登場するみたいなものがあって、だからかなりなんか文化の癖っていうか影響もあるんでしょうね、と思うんですけれども、そういったものが、まあ、彼女の中に お羊一同っていうものにそういうもののイメージを持っていたっていうことなんですよね。で、もう一つはなんかもうあんまりいい加減でもないなって思って面白いなというのは、時代がこれだけ経ってるのに、例えばすごい具体例で言うとピアニストとかってあるじゃないですかね。でピアニストって言うと、私やっぱりピアノやってますとか、靴職人って出るとお父さんの靴屋ですとか、なんかドンピシャの場合もあるんですけれども、あれはどういうふうに考えます？そういう不毛についても当たったとしか言いようがない。シンクロしてるんですよね、それから例えば、まあ、サビアンカシックレコードっていうか、こう深い源流から引っ張ってるって説もありますけど、そこから例えば何か引っ張ってきた時に、それでしかない力強いなんかイメージっていうのがあるのかもしれないですよね。固有っていうか、固有のものね、さっき申し上げたんですけど、古い使い方にそれを書き直すっていうのはちょっと違う、違うっていうか、まあ、固有っていうか源流っていうのかな。例えば音楽なんてそうですよね。音楽のシンボル入った人、やっぱりあの出し切られたり自分で音を鳴らしてたりとか、普遍的なものっていうのが残ってくるんですかね、シンボルで、じゃあこれからなんかあの難しげなイメージが出てきたら、あの絵とか図解とか背景を説明していきましょうっていうことでよろしいでしょうか？ないですね。じゃあちょっと雑談というか余計怪しいですけど、知られてるのかどうなのか分かんないですけど、ルディア音楽家でもあるんですね。ああそうなんですか、音楽ってどんな音楽やってたんだろう。それは僕よく知らないって、音ももちろん聞いたことないんですけど、先生実家であることに音楽家でもあるんですよ。
どんな音楽だったんですか、クラシック。あの先生術家で音楽家の方って割と多いですよね。そうですね。でそういう人の方はなんかセンスがいいような気がするんですけど。そうなんですよ、あの石塚さんご存知ですか。石塚隆一さんとで松村さん の, あのいろんなもの翻訳したりしてる方なんですけど、その人も音楽メインでやってますよね。なんかちょっと面白いですね。そしてです。そういう設定、あるんでしょうね。あるってですね。タロットが違うので、ね。あなるほど、マジシャンですか。はい、ルディアは何月何日もらえないんですかね。全然ストーンじゃないです。あちょっとサリアンシンボル調べてみたいですよね。はい、じゃあ次はですね、じゃあそのサリアの構造っていうのがどういうものなのかって思うんですけど、これはもうあくまでもあの松村さんに習った北原方式で書いたんで、鈴木さんの場合はやはり構造の考え方違うかもしれないんですけど、まずは先ほど申し上げたように一つの星座はだいたい30度あるって考えればいいわけですよね。うん、でそれが分かれるわけですよね、それぞれのグループに、だから30度を、大体5度ぐらいずつ分けていくと6つでしたっけ、1、2、3、4、5、6、6つのグループがあると。でそのグループごとに何か意味合いっていうかこうまとめるというか何か雰囲気があるよってことなんですかね、ニュアンスが。5度ずつでのテーマがあると。だから一つの枠の中に大体、何ですか、5分その人の個性というか資本みたいなものが入っていると考えればいいんですかね。でそれがまあ6つ続いていくと。でそれぞれのグループにこれは何かこう連動しているものっていうのはあるんですか。4コマ漫画みたいに起承転結みたいな、ありますよ、ね、あるんですか。必ず、まあ、5度ずつでオチがつくっていう感じですね。オチがつくってことは、一番が起承転結で言えば木っていう感じなんですかね。でね、ちょっと五度について私も一言ね、あの付け加えておきたいなと思うことがあって、そもそもこのサビアの研究会やろうと思った理由がですね、あのね、同じサビアの人が毎日毎日占いに来るんですよ。あの、同じサビアンでっていうことは結局同じ誕生日に近い方が、例えばお羊座の1度っていう人が 1、2、3 って3人続いたり、それか1週間のうちにやってくるんですよ。1週間のうちに1度の人が来たと思えば、まあ、月曜日に1度来て土曜日に1度来るとか、それとか、まあ、ちょっとオーブっていうかこう広めにね、考えてみると5度の範囲内で来るんですよ。グループ一つのグループの範囲の人が1週間にわたって立て続けにやってくるんです、そしてなんかその人たちも相性を見てほしいって思ってきてる誕生日もやっぱり5度グループなんですよ。でそれはもう統計に考えてみようと思って、あの大体1200例ぐらいデータを起こしたんですけど、でそれをあのノエル・ティルさんといって海外からこの前講座に、ね、いらした方にそういうふうに何度も何度も同じ度数の人見るんですけど何なんでしょうって振ったら、まあ、太陽に対するアスペクトじゃないのって言われちゃったんですよ。トランジットの、まあ、土星が90度入ってる人悩みそうな来るんじゃないのこの人も立て続けにって言うんだけど、そんなトランジットじゃない時もあるんですよね。だからそういうのってサビアン特有の何かこのグループの個性でそこに凝縮されてくるのかどうかってことを非常に知りたいなと思いますね。トランジットじゃない意味みたいなもので、まあ、トランジットじゃないというか、それこそまあ私も毎日あれ書いてるわけですけど、はい、その日の、その日のトランジットの太陽ではあるわけですね。そうですね。その太陽にものすごく固有の意味があるという、その日のトランジットの太陽にだけにでもこれでなるので、それがなんかアスペクトを取ってるっていうのがあるかないかっていうのを気にして、太陽だけでも十分十分見れるっていう力が力ありますよね。つまり外で起きてる現象に関係なく生まれた時のそこの部分が色濃く出てるってことですよね。何らかの意味で、その日にそういう風に来てしまうっていうことだと思うんですけど、それはトランジットじゃなくて何から来てるんでしょうね。ちょっとわからないです。トランジットしてみていいんじゃないですか。見ていいのかな。そう思います、ね。アスペクトではなくてその日来たからってことですよね。これからもやっていこうと思います。